グレコローマン82キロ級勝者前田選手のインタビューを始めたいと思います。おめでとうございます。ありがとうございます。今のお気持ちからお願いいたします。明治2杯で負けたんですけど、その時にすごい悔しい思いをして、負けた相手とはリベンジできなかったんですけども、その優勝者と戦って勝つことができて、本当に今はホッとします。職場の方にもいい報告ができるので、すごいホッとして帰れます。試合を振り返ってみますと、大展開となってしまったんですけども、はい、どんな思いで戦ってましたでしょうか。ですね、正直ドタックルをどこかで自分が出さなきゃいけないという思いがあったんですけども、その中でドタックルが一つも、最後に一つだけ出したんですけども、そこの展開を作るのが相手が来たのに合わせてしまったので、それを自分からもうちょっと世界選手権までに自分から取れるようにしたいと思います。あとはグラウンドでしっかり一つ返せるように、そのグラウンドの強化もしていきたいと思います。明治杯では負けてしまったわけですけども、こういうプレーオフで勝つ、いざというところの勝負強さ、どこから来ているんでしょうか。やっぱり周りの方の応援が一番最大限だと思います。地方で頑張っている選手 の励みになるんじゃないかなと思いますけれども、そのあたりはいかがでしょうか。そうですね、やっぱり自分 その鳥取県の高校生とかにもやっぱり言えるので、それは良かったなと思います。他の自分の母校であったり、今勤務先の学校の生徒にもこういうふうにしなさいとか、こうやってやっぱ勝つことによって言葉に重みも出てくると思いますので、すごい良かったと思います。世界選手権での目標というのをお聞かせください。はい、ですね、世界選手権では惜しい試合とかじゃなくて、自分から攻めてポイントを取って戦えるように、あと数ヶ月しかないんですけども、しっかりと練習で自分から追い込んで頑張っていきたいと思います。他にございますでしょうか。以上で終わりたいと思います。ありがとうございました。